はい、皆さんこんにちは、北原理恵です。今日はですね、皆さんこれ知ってます？じゃーん。韓国に遊びに行った後輩の子がお土産で買ってきてくれた袋ラーメンなんですけど、トゥムセラーメンだと思うんですけど、トゥムセラーメンっていう辛ラーメンよりも辛い袋麺らしいんですけれども、なんとこれそのただのトゥムセラーメンでも辛ラーメンより辛いのに、これはなんか韓国で2万個限定で作られたトゥムセラーメンの中でも激辛のラーメンらしいんですよ。袋ラーメン5袋入りを2人で分けたんですけれども、後輩ちゃんからもらって、もう1人の子は食べたけど、もうマジで食べられないくらい辛かったって言ってたから、ちょっと今日は食べてみようと思います。早速作っていこうと思います。よっ、待って、地獄の色してる、ちょっと待って。これで3分30秒茹でたら、最後に卵を落として、あーでも卵だけが救いな気がするな。完成です。じゃん、めちゃくちゃ美女いいですけど。え、めっちゃ美味しそうじゃない？本当にそんな辛いのか？言ってもそんなあれなんじゃないの？じゃあいただきます。箸はくまモンです。本当に辛いのか？なんかすごい美味しそうだけどな。いただきます。うわ、辛っ。ちょっと待って。うわ、待って、もう汗がやばい。ちょっと待って、待って、見て、一瞬でテッカテカになってるんだけど。やばい。いや、美味しい。でもめちゃくちゃ美味しいんだけど。辛い。待って、辛すぎる。待ってね、ちょっと体育会系になるから。辛っ、やばすぎ。うわ、でも美味しい。熱っ。いや、でもめっちゃ美味しい。味、トゥムセラーメンめっちゃ美味しいですよ。これなんか2万個限定で作られためちゃくちゃ辛いバージョンのやつだから辛いけど、これ普通のやつだとめっちゃ美味しいんじゃん。ただマジで辛い。辛っ、大変。でも一時期ペヤングの極辛流行ったじゃないですか。地獄のなんかエンマ様みたいなのが書かれてる、あれよりは食べられる、全然。なんかあれは本当に痛いだけで、なんか味わかんなかったけど、これは美味しい。待って、食べながらすでに胃が痛くなってきちゃった。どうしよう。でも美味しい。なんか美味しいから食べたいのに辛くて食べられない。でも美味しい、食べたい。でも辛い。なんかちょっと慣れてきたかも。熱っ。ちょっと待って、水飲むね。待って、あのね、口は全然大丈夫なんだけど、胃がびっくりしてる。胃がやめてって言ってる。わあ、ちょっとそろそろお助けアイテム導入していいですか？やばい、マジで汗が止まらない。牛乳っていうか豆乳持ってきた。見てください、今はなきツイッターの青い鳥のグッズ。うまっ。
辛い。胃がめっちゃ痛い。てか私はなんで今更 YouTube 始めて1ヶ月みたいな激辛ラーメンを食べるという企画をやっているんだろう。まだ結構あるな。見て、でもだいぶ進んだよ。ここまで来たら完食したいからね。なんか私辛いものそんなに好きなんですけど、得意ではなくて、あ、苦手ではないので結構食べれると思うんですけど、人並みには。でもなんか私の中の偏見で、可愛い子って辛いもの好きじゃないですか。なんか可愛い子って一味持ち歩いてるじゃないですか。だからそれに対する憧れはめっちゃあるんですけど、やっぱちょっと辛いものそんなに好きじゃなくて、だから自分は可愛い子にはなれないって思っている。あともう一個可愛い子への偏見があって、可愛い子って寒がりじゃないですか。 AKB の時もなんか可愛らしい女の子っぽいメンバーの子って、なんか絶対ブランケット持ち歩いてたんですよ。あの移動中寒いとか、どこ行っても会場が寒いとかで、あんま寒いって思ったことなくて、どっちかって言ったらめちゃくちゃ暑がりなんですよ。で、なんかその点でもなんか私の中で可愛い子って寒がりなのに、やっぱ私は暑がりだから可愛くないんだって当時思っていた。暑。あともう一個偏見があって、なんか可愛い子って、可愛い子っていうかイケてる人ってマヨネーズとかあんまつけないじゃないですか。わかります？なんかそのサラダのドレッシングとか少なくていけるじゃないですか。なんか薄い味付けでいけるじゃないですか。でも私、許されるなら唐揚げ1個に対して同じくらいの大きさのマヨネーズつけて食べたいくらいマヨネーズ好きなんですよ。なんでなんかちょっとの味付けで美味しいって思う人ってめっちゃイケてるなって思ってて、それにすごい憧れがあります。わかる？その憧れ。わかんない。あ、わかんない。結構ドレッシングつけない。え、そうだ、ヒデさんつけないじゃん、かっこいいなって思ってんだよね。でもなんかやっぱマヨネーズとか醤油をベチャってつけるのって結構見た目も良くないから、人とご飯とか行ったりした時はめっちゃちょっとしかつけないんですよ。私ももうお刺身とかお醤油もちょっぱって食べるんですけれども、誰も見てなかったら結構めっちゃつけちゃう。うん。え、なんて話してたらあとちょっとだよ。すごい。私絶対途中でギブアップしてマヨネーズとか投入するって思ったんですよ。なんか辛ラーメンも結構辛いじゃないですか。で、辛ラーメン辛い時は私もう途中で、これもう汁が辛いから汁から麺を出してマヨネーズであえて食べたら食べれますよ、皆さん。だからプルタックポックミョンとかもマヨネーズつけたら結構辛さ紛れていけるんですよ。だから私今回もこれは最終的にマヨネーズと和えることになるんじゃないかと思ってたけど、いけそう。マジでテカテカになって、ツヤツヤのいい女みたいな肌になってきちゃった。あ、見て、もうラスト、ラスト、ラスト一口。韓国で2万食限定のトゥムセラーメンの激辛完食しました。イエーイ。さあ、これでもしかしたら辛いものを食べる仕事が来るかもしれませんね。皆さんも普通の多分トゥムセラーメンは売ってると思うので、すっごい味が美味しかったから、ぜひ見つけたら買って食べてみてください。辛かったけど美味しかったです。マシッソよ。ごちそうさまでした。みんな完食したこと褒めて。バイバーイ。